親父の道楽でなんぼ銭があっても火の車やけん。正明さんの道楽ってなんじゃ。桜じゃ。またかい。なんじゃ使命って。桜作りよんのが使命ですか。やまらんかい。お父さんはこの世の中に必要な人なんじゃ。いよいよ明日お前たちも戦地に旅立つ。信じる子供らを戦争に送り出してしもうた。もういっぺん桜の木の下で会おうやて。その桜はわしの手で作らないかん、そう思うたんや。この色は日本人には派手すぎじゃろう。そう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 。え？外国人は濃い色でないと喜ばん。つまり日本と台湾の桜が夫婦になりよるんじゃ。やむし。ちょっと待ってよ親父。ぜひとも陽光桜を植えてくれんじゃろうか。もう限界なんじゃ。地球上に桜が咲き乱れたら世界中が笑顔で平和になりよるんじゃ。やり直しじゃな。え、いや親父これでもいけるけん。親父の思う桜の花があるようじゃけん。ご家族は正明さんの活動をご存じないようですね。電報をお願いします。天皇陛下まで。天皇陛下に電報？はっきり言って正気の沙汰やないけんね。平和を願うことが正気の沙汰やないというんか。お父さんの桜はいつか咲くけん。世界に桜を咲かせましょう。